どうぞよろしくお願いします。ナイチャングです。今回はですね、ジュークさんのベーゴマという曲のイントロのハーモニカをやっていきたいと思います。ララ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 ラナイチャングミュージック TV。 ゆずっこ、この曲はですね、無限大というアルバムのボーナストラックで入ってる曲なんですけども、まあ、ジュークさんがね、好きな方はまあ知ってると思いますね、この曲は。なんかね、耳に残るんですよ。回る、回る。という感じで、こう本当にシンプルな曲なんですけども、やっぱりシンプルだからこそ耳に残るのかなというふうに思うんですけど、今回ね、リクエストをいただいておりまして、笹岡監督さんからリクエストをいただいておりまして、笹岡監督さん、どうもありがとうございます。この方、この方もカープが好きなんでしょうかね。まあ、ジューク好きで、カープ好きだったらすごい、僕は多分すごい、僕はもう身近に感じるんですけども、まあ、今回はね、笹岡監督の初めてのね、監督ということで、今年はカープはちょっと残念な感じですけども、来年もね、笹岡監督さんだったとしたら、頑張っていただきたいなということで、今回そんな感じでよくわからないんですけども、まあ、笹岡監督さんという名前を聞いてね、勝手にカープに関連付けてしまったんですけども、やっていきたいと思います。これがベーゴマのハーモニカの進行コードのすべてになります。黒い数字が吹く音、そして赤い数字が吸う音になります。この矢印はベントというんですけども、ベントはまだ違う動画の方でやらせていただいてますので、そちらもよかったらご覧ください。結構ね、吹く回数が多いので難しいのかなというふうに見受けられるんですけども、ここはね、もうだいたい5だけですよね。で、ここも2回目、6だけですね。なのでそんなに難しくないと思います。で、ベントもね、1回ぐらいしか使われませんし、そんなに難しくはないんですけども、ジュークさんのハーモニカの吹き方ですね。この5の音だけ単音で綺麗に吹くんじゃなくて、力強く、ここだったら4、5ぐらいの音を一緒に吹いてもらって、この2回目の時は5、6ぐらいの音を、8回ですかね。もう8回で1つっていう風に区切って、まあ、ここ8回でも7回でもいいと思いますね。まあそんな感じで、結構雰囲気で吹いてる曲でもあると思うので、まあ力強くね、ここの1回目は4、5をバーッと吹いて、で、この2回目になったら5、6をバーッと8回ぐらい、7、8回ぐらいですかね。それから吹いていただけたら、まあ原曲っぽく聞こえると思います。まあ原曲がね、もともとこうストリートテイストになってるので、正解の楽譜はないんですけども、まあそんな感じで僕が耳で聞いた雰囲気でやってますので、その辺はご了承ください。それでは実際にやっていきましょう。こんな感じで僕の動画ではユズさんの曲を中心にハーモニカの動画を投稿したり、ユズさんの曲を中心に弾き語りの動画を投稿しますので、よかったらそちらもご覧ください。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは。